どうも、竜達人です。食と玩具と占いを中心にいろんな動画を上げております。最近出た旨辛商品を食べるということで、今回はこちら、ペヤング焼きそば旨辛味豚骨とカラムーチョカレーなる非一族、こちらの2つを食べたいと思います。はい、ということでね、このチャンネルといえばの一つとして、激辛商品があるんですけども、まあ激辛まではないにしても、うまくて辛い商品っていうのが最近ちょっと出てるので、まあ、今日はこれを食べるという形になります。まあ私、竜達人激辛好きなんですけど、まあもちろんね、程よい辛さでうまいものも好きなので、非常に楽しみですね。では早速食べていきましょう。竜達人のおもちゃ箱。はい、まずはじめに食べるのは、ペヤング旨辛味豚骨です。はい、こちらはですね、2025年の2月17日発売のもので、撮影しておりますのがその当日になります。おそらくこの動画もその日のうちに上げる予定なので、今日発売のやつってことですね。最新のものになります。はい、パッケージはこんな感じですね。炎のマークがついてて辛そうですし、豚さんマークがね、豚骨のうまさを表現してるのかな。そして、ピリッと癖になる辛さということで、まあそんなに辛くなくていい感じの辛さだと思います。そして豚骨の濃厚な香りということで、食欲をそそる香りがするということですね。はい、横はこんな感じになっております。そして底面はこんな感じですね。では、開けます。オープン。はい、中に入っているのが、はい、袋が2つ。はい、まず火薬ですね。こんな感じ。卵とネギ、ニラですね。ニラと卵が入ってます。結構パンパンに入ってるね。それからソースは豚骨ソースです。はい、麺はいつも通りです。それでは作っていきましょう。てかマジで火薬がパンパン。入れます。てか火薬がパンパンすぎて、閉じてるところにもニラが挟まってる。では、お湯入れて湯切りしていきます。はい、湯切りまでしてきました。では、ここにソースを入れていきます。じゃんと。ドロッとしたソースが入ってますね。それでは混ぜます。おー、豚骨のすごいいい香りする。はい、ということで完成。ペヤング焼きそば、旨辛味豚骨です。濃厚な豚骨の味わいをベースに3種のジャンを配合することで、コクのある旨辛味に仕上げた商品だそうです。魚介の旨味もアクセントとなるようです。はい、というわけで早速食べてみましょう。もうね、ほんとさっきも言ったけど、豚骨の香りがめちゃくちゃいい香り。では、いただきます。あ、うまい。辛さもちょうどいいね。ちゃんとピリッとした辛さ。でも辛さが苦手な人にとっては、ちょっと辛く感じるかもしれないけど、全然、食べれる辛さだと思う。うまい。で、確かに豚骨の風味もしっかりしてて、うまいな。これは好きな味だな。具の部分。いい感じ。豚骨感はもうちょっと出してもいいような気がするけど。全然いい感じ。辛くて豚骨って言ったらこの間エガちゃんの豚骨ラーメン食べたけど、あれだけの辛さでしっかり豚骨の味感じれたから、あれは本当に素晴らしかったよね。で、それと比べると、気持ちちょっと豚骨感が薄いかもしれない、こっちの方が。まあ、これはこれで十分あるんだけどね。あれを食べた後だったからちょっと、そこまではなかったかなって感じがしちゃう。はい、完食です。これはまたね、あったら食べたいなと思える商品でございました。では、次行きましょう。竜達人のおもちゃ箱。はい、続きましてこちら、カラムーチョカレーなる非一族でございます。こちらはですね、カラムーチョの、カレー味ってことですね。発売は2025年の2月10日。ここにも書いてありますけど、カラムーチョ40周年の、記念としての商品だそうです。一族秘伝スパイスカレーということと、カレーなる非一族ということで、皆さん、
引いていつものポーズしてますね。はい、裏面はこんな感じ。一族の集合写真。1984年の発売以来、愛され続ける元祖辛うまポテトカラムーチョから40周年を飾る華麗なるスパイスカレー味が登場。ガーリックやチキンの旨味と非一族秘伝のスパイスが食欲をそそる華麗なる病みつきグルーヴを体感せよ。ということでございます。40周年カラムーチョと。はい、いう感じですね。はい、その他はこんな感じとなっております。辛さの注意書きはないので、程よい辛さでうまいやつってことだよね。開けましょう。はい、中身はこんな感じ。ブレンドスパイスで本格的なスパイスカレーの味わいを再現しながらも、ローストガーリックやオニオン、チキンの旨味、パプリカ感を加えて、しっかりとカラムーチョらしいうま辛な味わいに仕上げたそうです。香りはめっちゃカレー。V 字カットの厚切りのタイプのポテチですね。それでは食べてみましょう。いただきます。めっちゃカレーだ。でもそんなに辛くないかな。全然辛くない。うまい。さっきのペヤング食べた後だからかもしれないけど、辛いというよりもうまいだな。もうちょっと辛さ足してもよかったかもね。全然子供でも食べれるぐらいの辛さじゃないかな。うまい。確かに、オニオンと、ガーリックと、あとチキンの旨味か。確かに感じる。うまいな。ただ、辛さのパンチが足りないかな。カラムーチョの方が全然まだ辛い気がする。辛いものが好きな人にとってはちょっと物足りなさはあるかもしれないけど、味は本当にうまい。これ、サクサクの食感がいいよね。ピザポテトとかもこの系統だけど、厚切りのポテトはめちゃくちゃいい。一応同時発売でスッパムーチョの方も同日に発売してたんだけど、それ見かけてないんだよな。さっき言ってたスッパムーチョは過去に販売されたやつの声が多かったので再販しましたってやつみたいだね。最近ね、この間あげた低脂質のカレー、あれをよく食べてるから、体がね、辛口のカレーになっちゃってるから、辛さには物足りなさはあるけど、カレー味としてはうまいです。ちょっとカレー味を足しましたみたいなやつじゃないですね。しっかりいろんなうまさが折り重なってうまくなってる感じ。はい、完食です。いや、うまかった。これもめちゃくちゃうまかったですね。ただ途中でも言ってた通り、辛さにちょっと物足りなさがあるので、辛いものを求めてる人には、そこまでかなっていう感じ。ただ味は十分美味しいので、普通の人はね、とても楽しんで食べれるかなと思います。竜達人のおもちゃ箱。はい、というわけで今回は最近出たうま辛系の食品2つを食べた動画でございました。皆さんも興味がありましたらぜひ食べてみてください。他に玩具や占い、ゲームに関する動画などいろいろ上げております。よろしければご視聴よろしくお願いいたします。以上、竜達人でした。それではまた。バイバイ。